萌子日文小教室，小慧中文小教室。鸡皮，鸡皮，鳥皮。鳥皮。嗯，鳥皮。大家好，今天我是奇异国小慧。我们休息的旅馆附近呢，有一间大胃王挑战，然后它是吃煎饺的，很多 YouTuber 也有去挑战，然后我们已经预约了。等一下我们也有跟萌子约，然后我们来看他喝酒的样子。来偷看河豚。哇！那这个钱我今天所剩的日币就这个。那个河肉吃起来感觉怎么样 ？QQ 的，它是蛮有韧性的，要咬一阵子。今天要挑战的店。这间的大胃王挑战很友善哦，就是在60分钟内，只要吃完100颗他们的煎饺就可以了。而且挑战成功还可以免费招待你吃1整年的煎饺。哇，你是为了吃1整年的煎饺来的吗？没错。这里的照片都已经贴上去哦，真的哎。等下去找那个这家店最佳纪录，目前是11分44秒。然后我今天想要破他的记录，让我比他还快。等下我要全力以赴。等我吃完，我马上回来跟你们吃饭聊天。好厉害！饺子100，那等一下我就会挑战。加油啊！我想要挑战最快的记录。すごい。でも何かあったらサポートします。上座了！あー、すごい。ルールが3つありまして、まず1つ目が60分1本制になっております。で2つ目が、途中退席、トイレなどされるのが禁止になっています。最後3つ目が味わって食べるべしということで、美味しく最後まで完食をお願いいたします。それではルールが以上になっております。失礼します。我会遵守这3个规则，在最快的速度把它吃完。我要成为池袋店的第1名，加油！好，谢谢萌子。1、2、3。好，加油！好，大丈夫。上海。感觉很烫。很烫。加油！美味しそう。美味しそう。いただきます。把它移到上面，看可不可以散热一点。熱いね。烫。でも美味しそう。いいな。食べたい。它表皮好脆哦。然后你，村さん前回挑戦した後は何分くらいだった？何だったかな。全然覚えてないけど。どうだったんだろう。でもこんな早く食べられ、暑すぎてこんな早く食べられなかった。多分焼いてすぐ食べたかも。焼いてすぐ食べて。大ぶりとはちょっと違ってスピード勝負みたいな。大食いのチャレンジメニューはすごい多いかもしれない。でもここはすごいいろんな場所にあるお店やから結構有名かも。
到4分钟哎。不但是好看，它表皮都已经烤到好脆，它是脆角。然后里面还是很好吃，肉质很多。すごいジューシーで、そのサクサクで美味しいです。やったー、鶏皮。わーい。ここでいいのかな。日本に来たら食べてください。鶏皮。啊？レバン刺し、これ。レバン刺し大好きで。これは鶏のレバン刺し。没有人知道它也是什么。对吧？好吃，幸福。好。幸福都会讲。幸福。加油加油！加会加会！試合中に熱々のものがちょっと危ないです。うん。でももう熱々のものしか熱々のものかカチカチ寒い冷たいものしか出てこないから。果然是过来人。さすが経験者。本当に。もうやけどは絶対するから諦めちゃう。一定会有烫伤的经验。几分了？7分钟。うん。まあ7分経過。おお、全然いけそう。最速。加油！加油！茶会加油！飲み物足りるかな？よくあるのか。日本に来てからジンジャーエールが大好きで。日本のジンジャーエールが美味しいのかな？台湾にはないと思う。そうなんだ。很少。ブランドが違うのと、なるほど。アメリカ産の人だとあんまり美味しくない。好胖好胖。いっぱい飲んで帰ってほしい。よ。它好快，它好厉害。时间跑很快。いける。いけるいける。10分半哦。加油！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 好棒，好棒！本当に更新です。おめでとうございます。耶，好紧张哦，心跳跑跑跳哎。幸好有王子在我旁边。本当に
もう余裕だと思ってたからあんまり応援もせずもう見守るっていうか信用してたから気楽に見てた。信赖你，所以他就在旁边吃他的。我看你这么放松，我也觉得很放松。はいチーズ。啊，这个铁锅又比饺子重哦。开心。これめっちゃ美味しい。好吃。真的超好吃的。鸡皮，リーピー、鶏皮。鶏カバ、うん、鶏皮。鶏カバ、鶏カバ、嗯，鶏皮、鶏鸡、鶏鸡。鶏鸡。还是中文比较简单。蒙子日文小教室。然后你要变成中文小教室。小慧中文小教室。大猪排，一丝。后面里面很多汁。哇！炸章鱼。鸡肝的日文是鶏レバー。努力多杯。鶏レバ它很像台湾的猪肝，粉嫩的，它很像粉干。ー。これはごまサバ。生的葱。哇，我觉得它有稍微炙烧过，它比较没有像生鱼片那么的生。多分でも他普通家族も食べるから分からへんかったかも。分かんない。みんな多分いっぱい食べてるけどなんて言ったらいいんだろう。昔から食べてたけどそれが普通だと思ってたから分からへん。所以蒙子家的人都是大胃王。家でこういう大きいのをみんなで食べてたからなんか分からへんかった。気づかなかった。日本の大食い大会に参加してどうだった？我学到很多，好多人的吃法都不太一样。当我以为他前面很落后的时候，他又从后面又窜出来了，所以我就会仔细去看他如何吃。可是是真的，每个人都是很强的状态下，不想输的决心下去比的。这是一个比较强的对手，我觉得还是特气木下，他好厉害，他会让人家摸不到他在想什么，和田大志，他也就是老神在在的感觉。なるほど。その中ですごい頑張ったから本当にすごい。为什么当初会参加火力全开大胃王？私のきっかけは、つんくさんってわかる？台湾では知られてない？モーニング娘。のプロデューサー。在有一次很偶然的发现他是有这个才华。つんくさんが大食いの大会のファンで、大食い選手権のファンで、つんくさんに出た方がいいって言われて出た。原来是这样。那参加之后觉得怎么样？勝ったら嬉しいし負けたら悔しい。でも本当に負けたら本当に悔しいけど、もし優勝した時の喜びは多分他のものより人生で一番嬉しかった瞬間かも。看到你这么开心，我也觉得很幸福。因为我也是因为这个节目才知道蒙子。台湾の人がその大食い選手権を見てくれたから、台湾の人がしてくれたから出てよかったなと思って。シェフ、お愛さんはい。もえやず？没样子，大好き。大好き。いろいろもう不規則。你最近好像都是蛮偶像的活动，对不对？そう、今はアイドル活動忙しくて結構夜遅く終わったり朝早くなったり。でもご飯が1人1人前だからいつもお腹すく。かわいい。那肚子很饿的话怎么办？就盯到下班结束再去吃个够。
なんかもうお腹空いたなーって思いながら頑張る。为什么萌子那么喜欢吃辣？辛いもの大好き。大好き。辛いもの大好き。我完全不行，我只能吃一点点小辣，a little。いいね。他学会拿筷子。哎，あ、治った？治った？あすごい！すごい！觉得你变得更漂亮了。チャホイも可愛い。さらに可愛くなった。害羞是哈西卡，哈西卡，哈西恥ずかしい。哈西。萌子参加过火力全开大胃王啊，你觉得最厉害的人是谁？今回モリーが出たからやっぱモリーかな。他就算遇到他不喜欢、不擅长的食物，他都好厉害。昨天他就说他最不适应的就是时差。モリーと戦ったことがすごい。我在追随他的脚步，我追随很多人的脚步。经过这一次的比赛啊，我认识到许多很厉害的前辈，我觉得真的很有荣幸，可以跟他们一起同台竞技。チャホイはもっと強くなると思うし、絶対いつか優勝できると思うから頑張ってほしい。これ絶対好きだと思う。これめっちゃ美味しい。これもう一個食べたいね。ね。好香哦 ，Q Q 的，加一下哇，他帮我拍的好好看哦，11分4秒。这个挑战难的，我觉得是在烫。它是鸡肉丸，它有点甜甜的，里面有一些葱跟玉米。其实萌子一口都好大口。我以为他要一口2个。你今天工作一整天累吗？いっぱい歌って踊ってヘトヘトやったけど、チャホイと一緒に食べてもう元気いっぱいになりました。那这样唱唱累累跳了，唱累。就是今天这样唱唱跳跳，这样一整天下来啊，你觉得饿的趴数有几趴？お腹がもうゼロぐらいだったのが今はもういっぱい増えました。那你明天有工作吗？明日も仕事、明日はね明日もいっぱい食べる仕事がある。明天要吃什么？焼肉、烧肉。羡慕的样子。烧肉的话，其实如果他懂我，大胃王都懂，嘴巴会很酸。烧肉的话，我这次来东京啊，就是在池袋跟新宿这边走走，我都觉得每一个人都好会打扮，好可爱，跟萌子一样。なんかお買い物とかした？今天我们有去那个新宿那边走走，去歌舞伎町那边。拉面来了，ラーメン来た。一番好きな食べ物は何？跑步嘞，萌子最喜欢吃什么？私は白子ポン酢。蛋吗？金囊，金囊你不知道是什么？哎，我有一个非常简单的讲法，鱼佛。それが冬にしか食べられないから次の冬は絶対食べてほしい。有机会的话，我会来试试看。记得鸡佛，你有吃过吗？わかんない、ないかも。台湾很多麻油鸡佛啊，用麻辣的你应该会喜欢。それは食べたい。あれが好き。鴨の血なんていうの？就是那个鸡佛，它会爆浆。食べたい。気になる。日本的辣真的不算辣，对不对？多分だから台湾に住んでるのに苦手なのがすごいなんか不思議。被笑了啦。没关系，没关系，我会努力的。现在我可以慢慢吃辣。我上次大胃王里面真的不太会吃辣的。辛いのでもやっぱ辛いのいっぱい食べるのは大変だけど、普段は辛いの食べたい。台湾で辛いの食べたいから
次行った時教えてほしい。我会。とりあえず1組のとりあえずうちが払います。うちが払うので。いいですありがとうか？ございます。哦，会計してください。谢谢。不用啦，不可以啦。次台湾行った時に美味しいところ教えてください。我請你吃，我们下次带你去吃。怎么给王子请客？あ、もちろんです。よかったら今働いてる子たちと写真を撮ってもらえると嬉しいです。もちろん。真的谢谢你。なんで？やだ。いつでも来て、いつでも来て、本当にいつでも日本に来てね。下次你来台湾，我会带你去吃更好吃的餐厅，那时候就由我们请客。你喜欢哪一个？どっちでもいいよ。大家都可以都可以。哦，那那个。豆腐，豆腐、中文叫豆腐，豆腐、豆腐，台湾豆腐。日本だとお豆腐が可愛い。哦豆腐。加个 O。あったん、哦，可愛い。那如果男生讲会怎样？可愛い、可愛い。今天非常感谢蒙子请我们吃这顿就是非常丰盛的居酒屋的串烧，还有小火锅、拉面，非常感谢你。とんでもないです。很开心可以认识蒙子。嬉しい。好，那今天的影片就到此结束。然后剩下的东西呢，我们就会开开心心的一起聊天吃完。然后如果大家喜欢今天的影片的话，也可以在下面留言，然后也可以订阅蒙子的频道，然后还有订阅小慧的频道，如果喜欢我的话。那我们今天的影片就到此结束，大家拜拜。バイ。